換気扇を消してください。ルッチ先輩、うい。暖房をつけても部屋がなかなか温まらないんですけど、おなんかいい方法はないんですか？なるほど。それ結論から言うと、換気扇を消してください。これなんでかというと、換気扇つけてると、部屋の中の空気を外に出すっていう効果があるから、部屋の中の空気がなくなっていってしまうやんか。だから外から空気を取り込もうとするから、冷たい風、隙間風とかが入ってきてしまうから、暖房をつけて部屋を暖かくするときは、ぜひ換気扇を消してください。換気扇消してきまーす。はい、いってらっしゃい。皆さんの悩み、待ってます。